マサルの勉強部屋高度共通試験午前1対策編、今日も頑張っていきましょう。はい、それでは今回は暗号方式で使う鍵の数について一緒に勉強していきましょう。公式で覚えてもいいんですけど、公式は結構忘れがちなので、どういった経緯でその公式ができているのかっていうところも含めて一緒に勉強していければと思っています。それでは早速今回の問題チャレンジしてみてください。今回は平成29年春午前の問い38です。暗号方式に関する説明のうち適切なものはどれかといった問題です。あ、い、う、え、どれになるでしょうか。自分で問題にチャレンジしてみたい方はここで動画を止めてチャレンジしてみてください。はい、それでは答えの発表です。今回の答えはこちらです。あの共通鍵暗号方式で相手ごとに秘密の通信をする場合、通信相手が多くなるに従って鍵管理の手間が増える。これが正解ですね。皆さんどうでしたでしょうか？正解できましたか？それでは今回は暗号方式ですね。特に鍵の管理についていろいろ見ていきたいと思います。それでは前回の復習になりますが、まずは共通鍵暗号方式がどういったものだったかっていうところを少し復習していきます。共通鍵暗号方式であれば、暗号化と複合には同じ鍵を使用します。暗号化アルゴリズムは AES を使います。相手ごとに共通鍵を生成する必要があります。この共通鍵に関しては、安全に鍵交換をする必要があります。ではどうやってこの鍵交換を安全に配送することができるのかっていうところを問題にした鍵配送問題といった言葉もよく出てきます。共通鍵暗号方式の流れについても少し見ておきましょう。送信者と受信者がいます。インターネットを経由してデータを通信させたい場合は、インターネット上には悪意なる第三者がいるといった前提をもとにデータを暗号化して送ってあげる必要があります。共通鍵暗号方式ではそれぞれ送信者と受信者が同じ鍵を持って通信します。送信者は受信者に応じた鍵で暗号化してそのデータを送ってあげます。受信者は送信者と同じ暗号鍵を使ってデータを複合して中を見ることができます。これが共通鍵暗号方式ですね。では共通鍵暗号方式の鍵数について見ていきたいと思います。例えば全体が N 人の場合で考えてみましょう。1人が管理する鍵の数は N-1 個です。この N-1 何を表しているかというと、この下の図で言うとそれぞれ4人で共通鍵暗号方式によって暗号通信をしようとしています。この人からすると送り先は3人なので鍵は3つ必要ですよね。自分から自分へ暗号通信っていうことはしないので、1人が管理する鍵の数は全体の数 -1 です。つまり自分を除いた数ってことですね。なので1人が管理する鍵数は N-1 個です。そして全体に存在する鍵数は N×N-1 で表現することができます。なので4人がそれぞれ鍵を3つ持っているということですね。ただここで気をつけなければいけないのは、重複している鍵があるということです。例えばこの人とこの人では同じこの青い鍵を使っています。この同じ青い鍵は全く同じデータなので重複して数えてしまっています。なので重複した分をカウントしないように割るにしてあげます。結果共通鍵暗号方式の鍵数っていうのは N×N-1 割る2によって求めることができます。では次に公開鍵暗号方式を見ていきましょう。公開鍵暗号方式は公開鍵と秘密鍵をペアで使います。暗号化アルゴリズムは RSA です。公開鍵は公開することができますが、秘密鍵は秘密にする必要があります。通信先に関わらず1ペア作成すれば OK です。この公開鍵暗号方式は署名技術としても利用されます。共通鍵暗号方式と比べてデータ処理に時間がかかってしまうといったデメリットもあります。では公開鍵暗号方式を使った時の鍵数について見ていきましょう。例えば全体が N 人の場合です。これは1人が管理する鍵数は N 個でいいですよね。人数は関係ありません。特に暗号通信したい人数に関わらず、自分自身では公開鍵と秘密鍵のこの1ペアだけを管理しておけば OK です。なので1人は秘密鍵と公開鍵のペアを管理すればいいということですね。それぞれのユーザー目線で考えると、それぞれのユーザーがそれぞれの公開鍵と秘密鍵を管理しています。なので公開鍵暗号方式の鍵数の捉え方はとてもシンプルで 2N 個です。
それぞれの人数分公開鍵と秘密鍵の数があるといった考え方ですね。そしてもちろんこの公開鍵と秘密鍵はそれぞれ重複するものもないので割る2とかそういったものも必要なく、この 2N 個で完結します。それでは簡単に共通鍵暗号方式と公開鍵暗号方式の鍵の数をお話ししたところで問題解説に移っていこうと思いますが、問題解説の前に少しだけお知らせをさせてください。マサルの勉強部屋では自分自身の勉強内容をシェアして成長したいエンジニアの皆様に価値ある情報を発信できるように頑張って動画を作成しています。まだチャンネル登録してない方はぜひチャンネル登録していただけるととても嬉しいです。いろんなコンテンツのプレイリストも作っていますので概要欄もぜひ覗いてみてください。突破口 .com のガッキーさんと一緒に作っている IT 用語動画辞典もとてもおすすめなのでぜひ使ってみてください。それでは問題解説に移っていきます。問題解説です。暗号方式に関する説明のうち適切なものはどれかといった問題でした。選択肢 A は共通鍵暗号方式で相手ごとに秘密の通信をする場合、通信相手が多くなるに従って鍵管理の手間が増える。はい、これは正解ですよね。共通鍵暗号方式は通信相手が多くなるに従って管理する鍵の数が増えるので鍵管理の手間が増えてしまいます。なのでこの A は正解です。次は E ですね。共通鍵暗号方式を用いて通信を暗号化するときには送信者と受信者で異なる鍵を用いるが、通信相手にそれぞれの鍵を知らせる必要はない。これは不正解です。共通鍵暗号方式なので送信者と受信者で同じ鍵を用いますよね。なのでここの異なる鍵を用いるってところがまず間違っています。次は選択肢 U です。公開鍵暗号方式で通信文を暗号化して内容を秘密にした通信をするときには複合鍵を公開することによって鍵管理の手間を減らすと書いてますが、これも正解ですよね。ここで書いている複合鍵というのは暗号化したデータを平文に戻すための鍵です。なのでもし複合鍵を公開するとなると誰でも暗号文を平文に戻して読んでしまうことができるようになってしまいます。そうなると暗号としての役割を果たさないことになってしまいますよね。なのでこの U も不正解です。そして最後 A を見ていきます。公開鍵暗号方式では署名に用いる鍵を公開しておく必要があると書いています。これも不正解です。署名に用いる鍵は秘密鍵です。秘密鍵を公開するということは誰でも署名することができるようになってしまいますので署名としての役割を果たさなくなってしまいます。なのでこの A も不正解です。はい、それでは今回は暗号方式に関する、鍵の数に注目しながらいろいろお話ししてみました。今回の動画いかがだったでしょうか。もしこの動画参考になれば高評価いただけますととても嬉しいです。それでは今回の動画は以上です。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。